慌てない慌てない。呪文噛むから。つまり連中だな。他にやることないの？よかろう。何？さあ貴様もこっちのが得意で。ダジャクダジャク。知恵は不変のものです。いかがでしょう。お望みのままに。ダジャクダジャク。ですな。ところで敗北者の方々、今のお気持ち